さいたま市です。この辺りはもう稲刈りが終わったということでしょうか。稲を刈った後にこのように芽というか生えてくるんですね。それ知らなくて2期作やってんのかなと思ってましたよ。このような感じでこの合流点付近、板で左側と右側で分断されているような、ちょっと狙ってみたくなるような場所があります。この辺で竿を出してみようかなと。餌には卵グルテン、柔らかめ、これが非常に便利、使いやすいです。市販の卵仕掛け 1.2 メートル。きた。釣れました。タモロコですね。タモロコが釣れました。こんな感じで餌を引っ掛けて、続けてどんどん釣れはしませんね。当たりもちょっと止まります。魚が群れてそこにいるというよりは行ったり来たりしているのかもしれません。釣れた。今度は小ブナですね。
釣れた。これもタモロコですね。この手の釣りというのは結構当たりがどんどん出てどんどん魚が釣れるっていうこともあるんですけれども、それだと忙しすぎるなって感じることもまあ正直ありますね。あー残念。釣れた。タモロコ。おお元気。当たりが途切れましたね。本日の釣果、コブナが1匹と、あとはタモロコ。楽しい釣りができました。ご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。